こんにちは、ごまおです。本日は、ごまおの保有するクレジットカード4選というタイトルでお話しさせていただきたいと思います。簡単にごまおの経歴からですね、うつ病で1年間休職したという経緯がありますけれども、節約資産運用、副収入、お金のことについて真剣に向き合い考え抜いてきました。楽天経済圏、キャッシュ、スマホ決済なんかをね、得意としてまして、年間6万ポイントゲットしたという実績があります。ブログ年収席で情報発信をしております。簡単にですね、この消費税増税のね、お話からしたいと思いますけれども、2019年10月1日から消費税10%スタートします。キャッシュレス消費者ポイント還元がスタートしますので、現金で支払っていってはね、何も恩恵が受けられないというね、事態が発生します。ぜひね、クレジットカード、いいものをね、選んで、準備しておいて、しっかりポイント還元を受けましょう。今回はね、この絶対にキャッシュレスの決済の鍵を握るというクレジットカードのお話です。まずね、クレジットカードを選ぶときのポイントとして、絶対押さえておきたいのは、還元率の高いクレジットカードを使うっていうことですね。もう還元率、第一にね、考えて、その還元率の高いものを選んでおきましょう。で、ブランドなんですけども、ビザとかマスターカードとか JCB とかありますよね。これ何かから選ばなきゃいけないんですけども、もう迷ったらビザを選んでおけばいいと思います。ビザがね、一番使える店が多いので、日本だとね、別に JCB、どこでも使えるんですけども、なんか海外行った時とかに、JCB って、日本の会社ですから、日本その JCB に対応してないよっていうところがたまにあるんですけど、ビザだったらね、もう世界中どこでも、一番最初に使える選択肢の一つになるので、ビザを選んでおけば、一番使いやすいかなと思います。これは注意点ですね。で、はい。実際に、ごまおのおすすめするクレジットカード4選を紹介しますけれども、楽天カード、キャッシュ、ビッグカメラ、スイカカード、ヤフージャパンカード、この4つになりますね。楽天カードはね、楽天市場で最大ポイント還元44倍も可能なカードですね。で、キャッシュですけれども、常時3%以上。これがね、ちょっと、10月から変わります。常時2%以上。ちょっとキャッシュね、還元率下がっちゃったんで、そこちょっと注意点なんですけれども、それでもまだね、メリットはあるんで、常時2%以上の還元率達成可能なキャッシュですね。で、あと電車に乗るとき、もう1.5%の還元ができるビッグカメラスイカカードですね。スイカでね、電車代払うときでも還元が得られます。で、あとスマホ決済アプリのね、PayPay、の連携で還元率がね、高まる。T ポイントが貯まる、Yahoo Japan カードですね。この4つになります。で、まず、楽天カードからですけども、ごまは楽天ゴールドカードっていうのを持ってまして、そのね、それをお勧めしようかなと思ってます。ゴールドカードってね、ちょっとね、お金持ってる人が持つようなね、イメージあるかもしれないですけれども、楽天のゴールドカードに関しては、もう完全に庶民向けです。月に1万円以上ね、楽天市場で買い物するなら楽天ゴールドカードがお得っていうのをね、これ断言して言えます。もうちゃんと計算して出しましたからね。で、楽天市場での買い物で、ポイントがプラス5倍になる。普通の楽天カードだとね、プラス3倍なので、これに対してプラス2倍になるので、これでこの時点で相当お得です。で、年会費かかるんですけども、2160円分ですね。で、これはね、この楽天市場での買い物でポイントがアップしますので、このアップ分で、すぐに回収できます。で、これを上回るほどのポイントがつきます。はい。で、楽天カードね、そのゴールドカードとか普通のカードを含めて3種類ありますね。楽天カード、これが普通のカードで、楽天ゴールドカードが今おすすめしたカードですね。次に楽天プレミアムカードっていう、さらに上位のカードがあります。これ年会費1万800円かかるやつですね。なんで、楽天プレミアムカードは、普通の他のクレジットカードの、の中で、ゴールドカードに位置するような、そういうカードになってますね。で、今、これ年会費、税込み価格。これでも、消費税8%で見てますんで、10月からちょっと上がりますね。2200円になるかな、これ楽天ゴールドカードの年会費だとね。気をつけてください。楽天市場、ポイントアップの
割合を見ると、普通の楽天カードだとね、プラス3倍にとどまるところが、ゴールドカードだと5倍、プラス5倍、プレミアカードプラス5倍になりますね。で、楽天以外の還元率、楽天市場以外でのね、お買い物するときにももちろんカード使えるんですけども、その還元率は、1%の楽天スーパープレミアがつく。それは変わらないですね。で、あと、紙明細の発行ですね。これが普通のカードだとね、お金かかるんですけども、そこら辺が無料になるよ。あと、ETC カード、高速道路のやつですけれども、楽天カード、普通の楽天カードだと基本有料のところを、ゴールドカード以上になると無料になりますと。で、あとは空港ラウンジですね。これ、まあ、国内、海外旅行問わずですけれども、この日本の国内の、空港のラウンジが使えるかどうかなんですけども、楽天カードだとね、別に使う機能はないんですけれども、楽天ゴールドカード以上になると、使えるものが出てきます。ただね、楽天ゴールドカード持ってても、羽田空港とかね、使えないところがあるので、それちょっとね、非常に残念っていうか、あんまり使いどころが微妙かなと思います。そのラウンジ目当てだったら、楽天プレミアムカードの方がいいかなと思いますね。はい。で、楽天カードの各種ポイントアップ率比較表を見てみましょう。まあ、この、楽天カードとね、楽天ゴールドカード、まあ、どっちがお得かっていうのをね、数字で計算したっていうのがこの表ですね。まず年会費が2166。これがね、すごいポイントですよね。で、楽天市場のポイントアップっていうのがありまして、これがまあプラス3倍、ゴールドカードはプラス5倍になると。この2倍の、2%の差が出てくるということですね。で、楽天市場、で、まあ、年間12万円を購入する場合のシミュレーションをしてみますと、このね、ポイントアップ分を考えてみますけれどもね、普通の楽天カードだと3倍なんで、3022万円買った時に3600ポイントつく。楽天ゴールドカードはプラス5倍なんで、12万円買った時に6000ポイントつくってことになりますね。で、この差が、すでに2400ポイントありますね。これでもう年会費の分はチャラになります。もうね、トイレットペーパーとかお米とか、もう日用品をね、楽天市場で買うって決めてる人はね、まあ、月々で1万円分ぐらいね、買うことは全然あり得ると思いますから、まあ、決まったものを固定費みたいなもんですよね。固定費を払うときにポイント、得られるポイントがもうまず違うと。で、それで年会費を賄えるんだったら、まあ、ゴールドカードにする意味は別にあるかなと思いますね。で、さらにもっと楽天市場で買う人、37万円ね、購入するときはどうかっていうと、まあ、こんな感じになりますね。1万8500ポイント、こんぐらい使うんだ、つくんだと。この差がね、結構ありますよね。7400ポイントもありますよね。で、これ年会費や、賄っても、まあ、5000円ポイント分ぐらいは得できるっていうね、このラインですよね。これいいですね。5万はまあ全然これぐらいのね、のを達成できているんで、いいんじゃないかなと思いますね。で、楽天市場で55万円購入するっていうね、この時点で、楽天プレミアムカードに持つ意味があるかなと思いますね。楽天プレミアムカードはね、1万円なんで、その年会費がね、10%だと1万1000円かになるんですけれども、まあ、そこがチャラになるのは、まあ、楽天市場で年間55万円分買った時ですね。55万円分も使うかどうかっていうのは、それは人それぞれなんで、まあ、ここまで、する必要は正直ないかなと思います。なんで、5万の結論としては楽天ゴールドカードをお勧めしますってことですね。こんな感じで、ね、楽天カードはポイントいっぱい貯まるのでおすすめです。で、常時2%以上の還元率達成可能なキャッシュっていうね、このキャッシュの話しますけども、これご存知でしょうかね、この青いカード。で、スマホでもこれね、決済できるんですけどね、こんな感じになってますね。キャッシュってね、どういうクレジットカードかっていう話ですけども、まあ、決済すると支払額の1%ポイント還元ってなってますね。これはちょっと普通すぎるなって感じですけども、実はキャッシュっていうのはプリペイドカードのっていうね、特徴を持っています。プリペイドカードなんで、キャッシュにチャージをして、そこから払うってことなんですよね。で、どこからチャージするかっていうと、別のクレジットカードからチャージします。そうすると別のクレジットカード、まあ、例えば楽天カードとかでいいんですけど、楽天カードのポイントも貯まるんですよね。ポイントを二重取りできるっていうのがもう確定してるカードなんですよね。だからお得なんですね。
なるほど。楽天カードで1%ポイント還元された後に、そのチャージされたキャッシュで、もう一回キャッシュ払いすると、このキャッシュで1%ポイント還元。だから合わせて2%。で、まあ、その連携するね、別のクレジットカード、まあ、楽天カードじゃなくて、他のね、もっと還元率の高いカードにすることができるので、もっとね、上がるかもしれないということですね。で、注意点としてはね、キャッシュがね、使えない店もあるんですよね、たまにね。5万が使えなかったところだと、トヨタレンタカーとかね、で使おうと思ったらなんか使えなかったっていうのがありますね。普通のね、ビザが使えるお店だったら普通に使えるんですけど、コンビニとか普通に使えますし、むしろまあ使えないところの方が少ないんですけどね、普通のクレジットカードが使えるところだったら大体使えます。はい。で、あとね、このポイント40ドルの例っていうのをね、見てみましょう。ローソンでお買い物したときを想定しております。で、こんな感じになってまってますね。まずローソンでね、普通にポンタのポイントカードっていうのはね、これが1%還元で貯まりますよね。あと D ポイントとかでもいいんですけど、これが貯まる。まずこれを提示して貯まりますよね。で、次に、スマホ決済アプリの、まあ、折り紙ペイとか、まあ、何々ペイ。何でもいいんですけども、そういうクレジットカードを連携できるやつをね、提示して、で、ここの、支払いはどこから引き落としにするかっていうと、このキャッシュを引き落としにすると。そうすると、キャッシュはさらに引き落とし先が楽天カードになると。まあ、こういう仕組みを作っておけば、楽ポンタカードで1%還元されて、折り紙ペイで2%還元、キャッシュで1%還元、楽天カード1%還元。で、合計で6%還元みたいな。こんなね、ポイント40ドルが可能な、にもなってきますね。一体どんだけかませるんだよって感じですけどね。こういうことが可能です。これがね、キャッシュのお得なポイントですね。はい。で、3つ目。電車に乗るときも1.5%還元できるビッグカメラスイカカードですね。これね、思った方多いですよ。電車賃ってね、結構バカになるじゃないですか。それをね、クレジットカードのポイントで還元を受けられないかなっていうのはね、これの、まあ、回答がこちらですね。ビッグカメラスイカカードですね。スイカへのクレジットカードチャージが可能で、それで還元率1.5%できるんですよね。で、平均的なね、他のクレジットカードよりはお得なのかなって感じがしますね。普通のクレジットカードだと、ね、1%還元ぐらいにとどまりますけどもね、こういうことができますと。たまった JRE ポイントですね。ポイントはね、この還元率1.5%のっていうのは JRE ポイントになります。で、これはね、ポイントがたまったらそのままスイカへチャージできるんですよ。だからね、またその電車代に使えるわけですね。だからもう実質現金還元と一緒ですよね。こういう便利なカードです。で、このビッグカメラスイカカードはまあ4役こなしてまして、まずまあ普通のクレジットカードの役割ですよね。ビューカードになってますね。別にビッグカメラとかじゃなくても普通に使えますね。で、スイカとしての機能がありますね。電子マネーですね。これピッとやれば電車乗れるっていうやつですね。で、ビッグカメラのポイントカードにもなってますね。これもそのまま持っていけばビッグカメラで、ピッと提示して、ビッグカメラのポイント払いもできますしね。で、あと JRE のポイントカードにもなってますと。おお、すごいですね。こんだけを1枚に凝縮できるってだけで、まあ、ね、手持ちぶたさ、じゃ、手持ち、あの、かさばんなくてね、済みますから。いいですよね。こういうカードになってます。これはおすすめですね。で、はい、続きまして、PayPay 連携でね、還元率10%、Yahoo Japan カードということで、Yahoo Japan カードね、まあ、これは、赤とか黒とかのカードですけど、これちらの特徴を見せていきますと、まずね、年会費永年無料ですね。よくね、あるクレジットカードのね、年間で1回でも使えば無料とかね、そういうのがありますけども、もう全然これ、使わなくてもずっと無料なんで、そこをね、何も気にしないで持ってるカードかなと思います。還元、普通のね、お支払いの時に還元率1%の T ポイントつきます。あと、ヤフーショッピングとか、アロハコとかね、そういうヤフー関連のね、サービスと、でお得なんで、その買い物で常に3%還元されますね。で、あと、ウェルシアっていうね、ドラッグストアがね、近くにあるといいんですよね。ティンポイント払いで1.5倍の価値になるっていうね、ものがありますので、これね、ぜひ使って、もらえたらなと思います。あと、JC ブランドのね、7個にチャージ可能ということでね。で、ここちょっと間違ってます。JCB だけじゃなくてね、今、ビザとかマスターカードとか、
でも7個にチャージ可能っていうのは、これちょっと変わりましたんで、訂正させていただきますけれども、Yahoo Japan カードなら何でも7個にチャージできます。で、T カードとね、一体化されてるのは地味に便利かなと思いますね。こういうの一体化されてるんで、別に T ポイントカードをね、持つ必要もないですから、これで TSUTAYA でね、提示すれば、ビデオとか借りられますんで、で、PayPay にね、チャージすることで、合計 10% の還元率になるっていうね、これもね、これは2019年10月以降の話ですけれども、PayPay あるじゃないですか、スマホ決済アプリのね、あれの支払い先をこの Yahoo Japan カードにすることで、その 5% のね、還元が得られるますね。で、プラスアルファで、政府がね、発行するその消費者還元事業ですね。キャッシュレスの決済の時に 5% 還元率になる。合わせて合計 10% の還元率になりますと。ということで、ぜひこれを PayPay を使うんだったら Yahoo Japan カードね、どうかなと思います。はい、以上、ちょっと駆け足ですったけれども、ごまおのね、おすすめするクレジットカード4選でしたね。もうクレジットカードね、しっかり使い分けて、ポイントがっぽり、得ていただければと思います。基本的にね、ごまお楽天経済圏なんで、楽天カードは必須なんで、メインは楽天カードで使ってます。で、あと電車乗るときは、ビッグカメラ、スイカカードから、まあ、クレジットカードチャージして、ポイント得ながら電車乗ってます。で、ね、楽天以外でお買い物する、まあ、リアル店舗でですよね、お買い物するときは、キャッシュを使って、ポイントをね、何十ドルもやってまして、あと、スマホ決済アプリでね、の PayPay で払いたいときは、Yahoo Japan カード使ってると、まあ。そんな使い分けになってますね。ぜひおすすめします。はい、以上でした。あとね、このポイント還元対象店の公式地図アプリっていうのがね、出てますんで、これちょっとおすすめかなと思いますね。普通のアプリでね、まあ、iPhone でも Android でもできると思いますけども、このアプリが入れられます。このね、アプリ入れれば、このキャッシュレス還元事業のね、対象店舗がどこにあるかっていうのが、まあ、地図上で、一目瞭然でわかりますので、これ使ってね、うまくそのキャッシュレス還元ポイント、受けるようにしてください。おすすめでした。以上になります。このようなね、クレジットカードの情報、まあお金に関する情報を常に発信しております。ブログ、ツイッター、電子書籍なんかでもね、最新情報をゲットできるので、ぜひ、登録したり、読んでみたりしていただければと思います。この YouTube チャンネルもね、まあ、基本的に毎日発信しようかなと思ってますので、チャンネル登録していただいたり、あと高評価いただければ嬉しいです。最後まで見てくれてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。